皆さんこんにちは。現在パリーグでは圧倒的な強さを示したソフトバンクが優勝を飾り、残るチームは CS 争いへとシフトチェンジし終盤戦を争っています。対してセリーグでは後半戦で首位争いを繰り広げた広島東洋カープが終盤に入り大失速。その結果優勝争いは巨人と阪神の一騎打ちというセリーグ伝統の2チームの戦いとなっています。このように盛り上がっている優勝争い、現在そんな優勝争いの中、誤審やサイン盗みといった物騒なワードで論争が繰り広げられています。そこで今回はこの騒動について調べましたのでご紹介します。ぜひ最後までご視聴ください。事件が起きたのは9月22日に行われた巨人と阪神の首位攻防戦でした。この試合は首位攻防戦というだけでなく、阪神が連勝するとゲーム差なしとなる重要な2連戦の初戦。こうしたこともあり、巨人の先発は菅野智之投手、阪神の先発は才木浩人投手と両チームのエース級のピッチャーがぶつかる一戦でした。試合が始まるといきなり巨人は先頭の丸選手が二塁打を放ちます。しかし送りバントに失敗して西、続く打者も抑えて才木投手は初回をゼロで抑えます。対する菅野投手も危なげなく3人を打ち取り、初回は0対0で終了。2回も無得点で終了し、迎えた3回のことでした。3回の阪神の攻撃で先頭の梅野選手が打ち取られ、木浪選手がセンターへヒット。一死一塁で才木投手に打順が回り、もちろん才木投手は送りバントの構えですが、才木投手は2球で追い込まれてしまいます。3球目は追い込まれた才木投手に対してバッテリーはスライダーを選択。才木投手はギリギリで見極めてバットを引き、菅野投手はスイングをアピールしましたが、審判の判定はノースイング。事件が起こったのはこの後の4球目のことでした。そして迎えた4球目、外角へ投げたカットボールに才木投手のバットは空を切り、なんとかバットを引こうとしましたが、そのタイミングは遅く、才木投手自身もスイングだと思ったのかベンチへ帰ろうとしたところでした。審判はこのバントをノースイングと判定し、さらにそうでなくともストライクだと思われた投球もボール判定だとして、2ボール2ストライクでプレーを続行したのです。これには観客だけでなくテレビ中継のアナウンサーも驚いた声を上げ、 SNS でも誤審だとして話題になるほどの騒動へとなりました。結果的にこの投球が影響したのか、才木投手は送りバントをしっかりと決め、続く近本選手が単打でつないだところで中野選手がタイムリーヒットを放ち、阪神が先制に成功。最終的に菅野投手は8回まで完投して125球を投げ、被安打7ながらもこの1失点のみ。対する阪神は才木投手の7回無失点に続いて、ゲラ投手、岩崎投手と無失点リレーで1対0で阪神が重要な試合で勝利を収めました。そしてこの試合に勝利したことで阪神は首位の巨人に対してゲーム差1と接近、巨人にとって手痛い敗戦となりました。この日試合の分水嶺となった誤審騒動では、誤審、審判のせいなど審判を非難する言葉がトレンド入り、日をまたいでもやむことはなく、伝統の一戦の誤審疑惑をめぐった事件はかなりの騒動となっていました。しかし現在この騒動の裏でまた違った事件が起きていたと噂されています。ここからはこの新たに判明した事件について詳しくご紹介します。9月22日の巨人対阪神の首位攻防戦で起こった誤審騒動、実際に打者の才木投手もダメだったというような行動を見せたために、あの場の審判以外の全員が唖然とする事件となりました。そしてその誤審によって試合が決まったことまで含めて両者に後味の悪い結果となったこの事件。試合後に菅野投手は、やっていればいろんなことがある、審判の人たちだって大事な試合だって分かってるだろうし、いろいろそういうものを考えるより頭を切り替えることに意味があると思う、何百試合も投げて絶対ストライクだろう、絶対振ってるだろうということは何回も経験した、ピッチャーにとって大事なストライクだけど言っても考えても仕方ないし、イラついても仕方がないからと切り替えたようなコメントを残していましたが、関係者はあの日の試合について、あの日菅野小林バッテリーは阪神がサイン盗みをしていると疑っていたのですと告白していました。サイン盗みについて説明すると、このサイン盗みとは二塁ランナーが投手の後ろからキャッチャーのサインを盗み見て打者にこっそりジェスチャーなどで教える行為のことです。その昔は各球団が戦術として
行っていたと言われていますが、フェアプレーに反するとしてパ・リーグは99年からセ・リーグは2009年から禁止になっています。あの試合で巨人側が阪神に疑いの目を向けたのは疑惑の判定があった直後のことだったそうです。才木投手が送りバントを成功させたことで木浪選手がランナーとして二塁へ進み、このチャンスで打席に立ったのは近本選手。菅野投手は木浪選手を警戒しながら初球にフォークを選択、その地面に軽くワンバウンドした球を捕手の小林選手が捕球しました。すると小林選手は審判にタイムを要求、すぐに菅野投手のもとへ駆け寄っていきました。ピンチだったとはいえわずか1球を投げたのみで、即座に菅野投手のもとへ行った理由を関係者は小林選手がサイン盗みを察し伝えに行ったためだと話しました。さらにその詳細について巨人関係者に言わせると、ランナーの木浪が腰や手を使った怪しい動きをしていたようなのです。バッテリーだけでなくベンチもサイン盗みがあったと確信していたようで、試合終了後も不信感をあらわにしていたと聞いていますと巨人ベンチ側が疑惑の目で見ていたと告白。伝統の一戦、それも終盤の優勝争いを占う重要な試合だったにもかかわらず、巨人ベンチは審判だけでなく相手チームにも不信感を抱くことになっていたのです。ですがこれに対して抗議などは行われておらず、これだけでは言いがかりのように見えてしまうかもしれませんが、関係者はこの阪神のサイン盗みについて巨人だけでなく他球団も疑いをかけていると話します。実際に9月6日に行われた阪神対ヤクルト戦では、試合中にヤクルトの助っ人サイスニード投手があからさまに疑いを指摘した場面がありました。そのシーンではサイスニード投手が突如として二塁にいた森下選手へ振り向き、怪訝な顔をしてやめろといったようなジェスチャーをしています。これに森下選手は苦笑いを返すだけで、やり取りはこれだけで終わりましたが、この疑惑のやり取りを見て SNS 上の両ファンの間でやっぱりやっている、言いがかりだといった論争が起きる事態に。そしてこのように阪神が執拗に疑われている理由ですが、これには過去に阪神が起こした他の疑惑が関係していました。その疑惑というのは2021年7月に行われた阪神対ヤクルトの一戦で、二塁にいた近本選手が左手をまっすぐに伸ばしたり、膝の上に戻した左手を 2,3 度持ち上げるなど明らかに不自然な仕草をしていたことです。これを確認したサードの村上宗隆選手は即座にこれを審判に指摘、それに対して当時監督だった矢野監督がベンチからやるわけないやろボケと言い返したことで、審判が両監督を呼んで話し合いさせるほどの修羅場となっていました。最終的に矢野監督は絶対にやってないと最後まで疑惑を否定するのみで、疑わしい行為を慎むようにと注意を受けるにとどまっており、この疑惑は決着なく終わっていました。いかがでしたか？今回は阪神対巨人戦で起こった誤審とサイン盗みの疑惑についてご紹介しました。サイン盗みが行われたかについては真偽は定かではないですが、優勝争いがかかった終盤戦で監督や選手らが普段とは違った重圧の中で戦っているのは事実です。誤審やサイン盗みを疑うことはあっても、懸命に戦っている彼らに誹謗中傷などがないように願いたいですね。最後までご視聴いただきありがとうございました。コメントを残してくれると嬉しいです。チャンネル登録、高評価もぜひお願いいたします。それではまた。